またもオコンスキーがカット、日本ディフェンスを難なくかわし3点目を挙げます。結局3対0でポーランドが勝ちました。4戦全勝で日本ポーランド、親善サッカーはポーランドの全勝で終わりました。ロサンゼルスオリンピックを目指して若い、またもオコンスキーがカット、日本ディフェンスを難なくかわし3点目を挙げます。結局3対0でポーランドが勝ちました。4戦全勝で日本ポーランド、親善サッカーはポーランドの全勝で終わりました。ロサンゼルスオリンピックを目指して若い全日本、これからの踏ん張りが期待されます。さて今度はマラソン。